よし、どんなボールが来ても僕が守ってやる。どうすればいいかな。すごいスピードで左右に動けばいいんじゃない。なるほど、こんな感じ。いく。どのくらいのスピードが必要か計算してあげよう。こんな感じでボールが飛んできたとき、ゴールの横幅は約 7.3 メートル。ボールの直径は22センチメートル。球の速さはクリスティロナウドの時速 130km にします。球は1秒で36メートル進むので、球の半径11センチメートルは 0.003 秒で進みますね。コウジ君は 0.003 秒で 7.3 メートル進めばいいので、1秒で243メートル進めば OK です。間違えた。往復分だから486メートルだね。動いてみなさい。10分の1倍速でこのくらいの速さ。球は PK の場所から蹴るよ。では行こう。等倍再生だと速すぎてわからないのでスローで見ていきます。カメラ2に注目。防いでいるぞ。あ、オンゴール。すべてのボールに触れてはいるけど入ることもあるね。じゃあもっとスピードを上げてみよう。マッハ2。ダメか。次はマッハ5。またオンゴールしたのでマッハ10。不正だ。さあ、カモン。はっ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 は。はっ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 は。どうだ。あんまり入んないだろう。